何が？さっきから。昨日からずっとあれやってる。あれは何やってんの？学生。YouTube によ。あそこに見るよ。世界中みんなが見てる。超怖いねこれ。津波発生の瞬間をご覧いただきました。それでは先ほど行われました菅総理の会見などの内容をお伝えします。まず午後7時49分頃から行われた菅総理の会見の内容をお伝えします。